はい、こんにちは、こんばんは。動画をご覧いただきありがとうございます。約1週間ぶりの更新でしょうかね。ちょっとお盆中忙しくて動画上げれませんでした。まあネタもねなかったんですけどもね。はい、というわけで約1週間ぶりの動画投稿になります。はい、お盆ということでね、このようにしてね、ちょっとね、こちらゴキブリをね供養しております。おそらく YouTube 一ねゴキブリを駆逐しまくっているチャンネルだと思うんでね、このようにゴキブリにお供え物をしてます。はい、これはねファミマの焼き鳥を買ってきたんでね、供えてます。ファミマの焼き鳥すげえうまいってね、 YouTube で広告も流れてたんでね、買ってきました。めっちゃうまそうな匂いしてます。供え物って言うてもね、ただ私が食べたかったものを買ってきただけなんですけどもね、このようにねゴキブリたちをね、もう捕まえては殺し、捕まえては殺しして、このチャンネルはここまでやってきたんで、やっぱりねゴキブリにもね、ゴキブリとって一つの命ありますからね って言いつつ、これからもねもう駆逐し続けると思うんですけどもね。はい、まあ、とりあえずね、せっかく買ってきたんでファミマの焼き鳥を開封してみたいと思います。これは美味しそうね、桃タレとハラミです。とこれはね、じゃあ皮の塩ですね。めっちゃうまそうね。これ128円かな、1本税込み、そんなもんです。結構ボリュームがありますよね。ファミマの焼き鳥すげえうまいってね、香取慎吾さんがやってるやつですよね ただの飯テロですよね。飯テロになってしまいますね、これ。こんなんじゃ、こちらメルカリで出してるやつです。こちらがねヤフオクで出品しております。こっちはね出品してないんですよね。これはね、これはね透明度はいいんですけどね、ちょっとこれ透明度を出すためにねレジンもね塗ったんですよね。これちょっとムラになってるから、これ出品しようかどうか迷ってるんですけど、これも出品欲しいっていう人いればね出品します。ちょっと塗りムラがあるんですよね、これ。その代わり透明度は高いです。ちょっと上汚いね、これも。ほんまにこれも磨いては補修しって終わらないんですよ。終わらないから、もうこの状態で出品しようかなって思うんですけど、ちょっと迷ってます。これちょっとムラがあるんでね、これ欲しい人、もし出品してほしいっていう人がいればね、コメントでね、コメント書いてください。したらもうヤフオクかメルカリで出品します。これこっちも2500円ぐらいで、ね、これヤフオクで出してるやつす、ね、これまあ綺麗な、もう綺麗なんですよね。自分で言うのもないけど、これ成功してる方だと思います。こちらね、やっべえな、焼き鳥とこのゴキブリと映像ってなんかやばいね、なんか怒られそうけどもね、これは供養してるんです。これは供養、ゴキブリの供養です。これメルカリで出品してるやつですね。メルカリはもう写真が小さいし、もスマホ入力なんでね、本当にもうヤフオクで出したいんですけどね、本当写真も4枚しか載せられないしね、ヤフオクの方がいいんですけどね。メルカリの方がなんか売れるんでね、早く メルカリにしております。手数料もね、落札手数料もね、メルカリは10%で結構、ね、取られるんですけどね、その点ヤフオクの方がまだ 8.7、まあ、9%か8%強なんでね、まあ、細かいことはいいですけどもね、こんな感じです。こんな感じでまだね1つ売れたんでね、
あとこの3つだけですね。またいつ作るか分かりません。これはね、騒がりなんですけどね、騒がりなんですよ、これ。これ最初透明で良かったんですけどね、ちょっと凝って、ちょっと磨いたら白くなったんで、また、これもね、レジンを上塗りしたんですけどね、ちょっとムラになったんで、また、サンドペーパーで磨いてっていうね、悪循環です、本当に。悪循環。もっと透明度が高かったんですよ、最初はね。このぐらいの透明だったんですけどね、ちょっと。磨いて白っぽくなりました。サワガニもね、これ取ってきたやつがね、キャンプで取ってきたやつがちょっと死んじゃったんで標本にしたんですよね。こんな感じで全然透明度がやばいね。これをもう出品できないから、ちょっとこのままじゃね、出品できません。はい、こんな感じでね、ゴキブリさん本当にね、ちょっとね、本当にちょっとやりまくったんでね、一昨年からこういうちょっと供養せんとね、本当にふざけてんのかふざけてないのかって言われたらね、半分はねふざけてますよね、それね、半分はふざけてます、ぶっちゃけると。でも半分は真面目にね、ちょっと供養しております。ここで般若心経を唱えるのも違うからね、唱えません。はい、ちょっとね、いただきます。塩皮いただきます。うまい、塩皮めっちゃうまいわ、マジで。ファミマの焼き鳥すげえうまいわ。これハラミのタレです。これも美味しいです。最後ね、桃タレいきます。柔らかくて美味しい。ちょっと ビールね、普段あんま飲まないんですけど、今回ちょっと飲みたいと思います。スーパードライよね。めっちゃうまいわ。メルカリでね、標本が売れたんで贅沢しております。買ってくださった方ありがとうございます。本当にね、買ってね後悔してる人がねいないことをね願っております。本当、なんでこんなん買ったんやーってね思ってないことを願っております。はい、まだまだ暑い日続きますけどね、体に気をつけてください。それじゃあ、さようならー。